近に歩行者が。歩行者がいないことが明らかでない場合、停止位置で止まれる速度まで減速しましょう。1つ目のマークが見えたらアクセルオフ、2つ目のマークが見えたら減速。横断歩道付近に歩行者がいたら一時停止。時差信号なので対面は青ですが、こちらの信号は赤信号に。A、信号無視は重大な事故へとつながります。絶対にやめましょう。左折車にかぶせて早曲がり右折。早曲がりすることによりピラーの死角ができ、横断者に気づかず巻き込む危険性もあります。ここですでに赤信号に。信号無視。あんたはありえない。最後の車はおじいさんが運転してました。免許返納も視野に。ここで側面は赤に。このタイミングでまだ進入してくる輩。対向直進車と接触してもおかしくないタイミングでした。横断歩道付近に歩行者。対向車線を確認している。横断の意思あり。右側からは一時停止ですが、一時停止線を徐行で通過。逆走するバイク。赤信号での停止線越えは信号無視に該当します。
交差点とその側端から5メートル以内、横断歩道から5メートル以内は駐停車禁止ですが、都市高速を使用し通勤していた撮影者、積み荷の固定が甘かったのでしょう。散乱する落下物、どうやら3台がこの落下物に巻き込まれた模様です。一車線を塞いでしまっていますね。自身が落とし物をした場合、絶対に自分で取りに行こうとしてはならない。交通量の少ない時間帯であっても非常に危険な行為です。時速 80km で走行している車は1秒で約22メートルも進む。どんなに遠くに見えてもあっという間に目の前までやってくるのです。出発前には車両の点検と積み荷の固定状況の確認をしましょう。よろしくお願いいたします。皆さん、本日もご安全に。